どうもこんにちは、まさやんです。本日も、怪盗マサハルの三権六様やっていこうと思います。前回はですね、息子かもしれないっていう子が現れて、それで、元のね、奥さんというか彼女の、前回までのあらすじです。亡くなったはずの妻、東を探してほしいと、怪盗の できたね、本当。定本京弟分ですよ。美希子はかつて怪盗が愛し交際した末に別れた女性だった。そんな定本の依頼を断る怪盗の前に次に姿を現したのは定本京也の息子定本純だった。純は怪盗に告げ、俺はあんたの息子かもしれないと。チャプター2、息子。16年前、過去編ですね。よくあるパターンで。俺が所属していた松金組は対立組織との関係がこじれ一触即発の状態にあった。その日俺はトラブルだという組からの電話を受け急いで事務所に向かっていた。おい、トラブルって何が？勝ち込みだよ。それも女のな。え？女がうちに勝ち込みを？ああ、組長が来るまで帰らねえとか抜かしてよ。めんどくせえことになってる。見ろ。ふざけないで。いたたたたた、何しやがったら？お？くそ！ご苦労様です。話すやこのボイ。あんたら真帆に手あげるってならこいつの腕へし折るよ。新宿の OL 夏目美希子。真帆、 お姉ちゃんまずいってやばいってば。地方の女子大生夏目真帆。どういうことだ。これは一体何の騒ぎだ。なんで堀田がやられてんだよ。こんなゴリラみたいなの呼びつけて力ずくで押さえつけようってわけ。お前ゴリラってな。何があったんです。そこで縮こまってる女がうちでケツ持ちしてるホストクラブにはまってよ。そのツケが払えねえってんで今日からキャバで働くことになってたんだが、いきなりあの女が殴り込んできたんだ。はあ、それうちは別に悪くないっすよね。まあそうなんだが、文句があるらしい。来月からお前がケツ持ちするキャバだ。なんとかしろ。マジっすか。おい堀田、どうしてこうなった。この女がいきなり俺を締め上げてきたんだよ。ああ、いだだだだだ。正当防衛よ。悪いのはこいつ。はいはい、言ってることが真逆じゃねえか。はい、こりゃはい。何見てんのよ。そうか、ここはお互い笑顔で話し合おうじゃないか。酒でも飲みながらよ。話し合えばきっと分かり合えるさ。お、そうだ、近くにいいバーがあってな。ナンパなら外でやって。悪かった。これか。おい堀田、この女がいきなり事務所になる。それじゃあこの女いきなりなブースだって言ったら親父だって下っ端と話してもらお。誰も見てなかった。
な時に面倒ごとか。朝一で手に入れたあれが見つかっちまう。こんな兄貴たちに見つかったら絶対わけ。あなたはその威勢のいい女の妹さんだっけ？殺さないで。いや、そう怯えなくても。いたたたたたたた。マホに手出さないで。へし折るよ。動かないで。力ずくでどうにかしようってなら、この男の関節がへし折れる音を聞くことになるよ。わかった。これか。こりゃあ。なるほどね。事情はよくわかったよ、夏目美希子さん。女の勝ち込みだって聞いたから何事かと思ったが、どうやらあんたら姉妹はこの状況に限って言えば被害者だったみたいだな。え？血の気の多いやつばかりで、あんたも困ったろ。あんたらには俺から謝罪させてもらうよ。何が言いたいの？あんたが事務所に乗り込んできたのは、妹さんの借金踏み倒して連れ帰ろうとしたわけじゃなかった。少なくとも殴り込みするつもりはなかったことだけは確かだ。こいつを見てくれ。その菓子折り、あんたが持ってきたんだろ？つまり
少なくともあんたは殴り込みじゃねえ、話し合いをしたかったってことになる。あなたただの筋肉ゴリラじゃないみたいだね。それで？だがその話し合いは残念ながら失敗に終わったみたいだな。その原因が何だったのかはこいつを見ればわかる。あんたの妹さん、胸元のボタンが外れてるな。菓子折りまで持って話し合いに来たってのに、堀田がいきなり妹さんの胸ぐらにつかみかかった。だからあんたは妹さんを守るために堀田を締め上げたってわけか。へえ、あなたヤクザなんかより探偵とかの方が向いてるんじゃない？ヤクザ引退するようなことがありゃそれもいいかもな。だがな、ミキコさん、今回の件、あんたの妹さんにも非があることは確かだ。そうだろう？サービス利用したらその対価を支払うのが筋だ。そこは分かってくれるな？そんなことは分かってる。そもそもお金を返さないなんて一言も言ってないでしょ。あ、そうなのか。この子、真帆は地元の短大に通ってるの。東京のキャバクラなんかで働き出したら単位なんて取れない。真帆にはちゃんと卒業させて、普通に就職させて、普通に幸せな生活を送ってもらいたいの。だったら実家のご両親にでも借金立て替えてもらうか。それは無理。うちの両親超石頭なんだから。ホスト言ってたことがバレたら感動されちゃう。いや、自業自得だろうが。要するにお金を払えばいいんでしょ。300万。今日はその支払い方法について相談に来たのよ。それなのにこいつ、いきなり真帆につかみかかって。あんたの妹、名前言うからだろ。なあ、ミキコさんよ、どう払うつもりだ。300万も払うあてあるのかよ。私、新宿で働いてるの。昼は普通に OL やってるけど、夜は結構自由に使える。学生の時は接客業だっていろいろしてたの。水商売の経験はないけど、バイトしてたカフェでは3年連続ベスト接客賞を取ってる。キャバクラで働くなら妹よりは向いてると思うけど。はい。あんたまさか。私がこの子の代わりに働く。あんたたちが大好きな筋ってのもそれで通るんじゃない？それがミキコとの出会いだった。ミキコはその性格の明るさと切符の良さからあっという間に人気を獲得していったが、生来の気の強さもあってよく客とトラブルを起こした。彼女のケツ持ちをすることになった俺は、しばしばミキコの起こすトラブルに対処するようになっていった。なるほど。それでそのミキコって女が代わりにキャバクラで。妹さんのためとはいえ、よくそこまでやりますね。あの二人、幼い頃に両親を交通事故で亡くして身寄りがなかったらしい。その後、今の両親に養子として拾ってもらったようだが、今でもミキコにとって妹さんは唯一の肉親なんだとよ。なるほど。だったら分からんでもないですね。親父はなんて？お前がしっかりケツ持って完済させるなら文句はないってさ。そうですか。だったら兄貴、その女に逃げられねえように気をつけないとですね。それなら心配はねえ。ありゃ約束破って逃げるような玉じゃねえさ。俺には分かる。
しやがんな。うちはおさわり禁止なの。言ってもわからない客には出てってもらうよ。お前俺にこんなことしてただで済むと思ってんのか。あんたこそ桃子ちゃんに手出してただで済むと思ってんの。ミキコちゃん、もういいって。私は大丈夫だから。桃子ちゃんは隠れてて。この女、やっちゃっていいっすよね。ああ、好きにしろ。東、急用ができた。また今度ね。兄貴。ミキコ。用心棒だ。この女のクレームなら俺が聞くぜ。てめえ、このバカ、ぶっ殺すぞ。うん、まさか頭。厄介な水郷どもか。バカなは貴様らだ。バカぞ。ごめんなさい。あの子がひどい目に遭いそうなのを見過ごせなくて。いいさ、そのために俺がいるんだ。かっこよかったよ、私の用心棒さん。ん？ここがあんたの事務所か。大門はねえの？チャカとかだから。もうヤクザじゃねえ。ここは俺が働いてる探偵事務所だ。はあ、そうなのか。んだよ、全然片付いてねえじゃねえか。汚ねえな。おいガキ、とりあえず座れ。
ガキじゃねえ、ジュンだ。あれ、これお前の親父さんが忘れてったもんだ。ふん、そうか。で、さっきの話の続きだ。なんだ、お前が俺のガキだって？ガキじゃねえ、息子だ。日本語は正しく使えよ、おっさん。まあ、とりあえず話聞かせろや。ミキコについて。お前の母ちゃん、ミキコについては親父さんから聞いてる。親父さんはミキコが生きてるかもしれないって言ってたな。ああ、あの母ちゃんが自殺するわけないからな。ずっとおかしいと思ってたんだ。だが DNA 鑑定の結果は一致したんだろ。だったらさすがに生きてる可能性は低いと思うけどな。母ちゃんは何かの事件に巻き込まれたんだと思う。事件？自殺はでっち上げでさ、母ちゃんはどこかで生きてるんだ。 DNA 鑑定だってでっち上げだ。それでなんか事情があって連絡できないんじゃねえかな。そこまで言うからにはなんか心当たりあるんだよな。仕事でトラブルに巻き込まれたとか、それで悪い奴らに捕まってるとか。あまりはっきりした根拠はねえみたいだな。だが仕事のトラブルか。そういえばお前の親父さんがミキコは仕事のことで悩んでいたようだって言ってたな。ミキコは何の仕事をしてたんだ？カフェをやってた。カフェのオーナー。へえ、カフェを自分で経営してたのか？おう、結構繁盛してたぜ。母ちゃんやり手だったからな。そうか。じゃあ仕事の悩みってのもカフェのことかもな。心当たりないか？時々たちの悪い客からクレーム受けたり、店の買収持ちかけられたり、そんなので悩んでたけど、自殺するような悩みじゃなかったと思うぜ。なるほどね。お前が俺のガキだってか。日記を見たとか言ってたが。ああ、母ちゃんがこっそり書いてた日記だ。日付は15年くらい前だった。あんたと別れた直後の日記だと思う。なんて書いてあったんだ？確か今さら気づいたって遅いのにどうしようとか、マサハルさんにはもう会えないのにとか、下ろした方がいいのかなとか。確かに意味深だな。まあ母ちゃんの気持ちもわかるよ。あんた、母ちゃんが辞めろって言うのに、組長を怪我させた敵対ヤクザのところに勝ち込みに行ったんだろ。当時結婚まで考えてたのに、それで母ちゃん愛想尽かして出てったんだもんな。まあそんなところだよ。で、じいちゃんとばあちゃんにずっと結婚しろって紹介されてた今の親父とくっついたってわけだ。ってことはよ、あんたと別れて結婚決めた直後に妊娠が発覚したんじゃねえかな。だから言えなかったんだ、きっと。いや、どうかわかんないからね、それ。お前の親父さんは他人。もういや、それだけ母ちゃんに。そうなのか。怪しいな。なあ、どんな。かっこいい。困ってる人とか、チンピラに絡まれてる人とか、強引にナンパされてる女とか見るとバーって言って注意してさ、それで喧嘩になりかけることもあって、親父は大慌て。それで言っておくがよ、
なんだこりゃ。親父の書斎からも派手な時計だ。大体あ、なんだって2000万円だ。バカ言え。これ大体な。お前は借だったら調べてみろよ。時計に会社の名前書いてあるだろ。なんて読めばいいんだこりゃ。初めて見るな。これ、なあ、嘘だろう。こんなもんが1980万円。カイトーさん。いや、普通にその値段なんだってさ。これが。なあおっさん、そいらねえのか。勝手に持ってきたもんだろうが。じゃあ、あ？おいおっさん、どこ行くんだよ。決まってんだろう。ミキコを探す。おっさん。おっさんじゃねえ。カイトだ。おお、カイトのおっさん。一緒じゃねえかよ。おっさんじゃねえかよ、結局。で、どっか…ミキコがよく通っていた喫茶店が休みの日はよく…とりあえず…なるほど…はい、猫ちゃんがいますね、どっかに。やられましたかね、おっさん、これで。なんかもうめっちゃ。変なもんしかないやな。なに、松ヶ根ミキサーとか。デザイナーワバミ、ワバミって確か酒を全然なんかしない人じゃなかったかな、確か俺の記憶では。確か俺の記憶ではそんな感じだったような。ジャスト鉄板。アルプスに行くとね、ちょっとなんかしそうなんで。環境破壊。まだどうなってんだよ。見てから喧嘩をやす。あなたどうなってんね。まさにその通りだよ、んと。
環境破壊。あ、なるほど。ジャスト鉄板か。ドス弾き。ラッシュコンボ中に空中殺法って。勝ちやぞ、おら。だらしねえな。で、空中攻撃で大体。なんかこれか。ありがとうございました。
なんかあった。こりゃはい、とりあえずね、途中ですけども、ちょっと探索をね、ちょっと一体これにてやめたいと思います。でもまあ面白いですね、いろいろと。とりあえずこれをあげたんで、この松金井組のダイモンね、あと2つ見つけて、なんかいろいろしたりして、いろいろね、なんか条件を来たらいいみたいですね。勝ち込み野郎格闘、それでは、本日もご視聴ありがとうございました。また、次回の動画でお会いいたしましょう。それでは失礼します。